皆さんこんにちは。今日も最新のウクライナ情勢について、公開情報をコンパクトにまとめて地図を使って、いち早くわかりやすくお届けします。よろしくお願いします。チャンネル登録して通知をオンにすると、動画公開時に連絡が来ます。過去の動画も再生リストから合わせてご覧ください。ウクライナ情勢。ロシアがキーウに侵攻してから1094日となりました。まずは全般的な事柄です。先ほど公表されたウクライナ軍の参謀本部の最新の発表によると、ロシア軍の損失は兵士1280名、戦車12両、装甲戦闘車18両、砲52門、多連装ロケット4両、防空システム2機、ドローン135機、その他車両144両、となっています。戦線全体では、1日で106回の地上戦の報告がありました。ロシアの軍事ジャーナリストのカシェバロワ氏は、この損失について、ロシア軍は損失が多い上、書類上では、存在するはずの装備や物資は盗まれて存在せず、砲弾、戦車、資金から制服、靴に至るまで全てが不足し、休戦が必要なところまで迫られている。ロシア軍内部は大惨事で、今後は全面動員して作戦を継続するか、一方的休戦のどちらかを選択するしかないと述べ、記事では、今、クレムリンは、体裁よく休戦できる和平交渉に必死で、外交ルートを駆使していると説明しました。戦況図と並んでよく見られているウクライナとロシア情勢のニュースコーナーです。YouTube のチャプター機能で必要なところを見ることもできます。1番目。今日もアメリカから因縁めいた発言が届いています。まず、CNN によると、トランプ大統領は、ベセント財務長官がキーウを訪問した際、失礼な扱いを受けたと発言し、ゼレンスキー大統領は会談中に居眠りをしていたため、ベセント長官は手ぶらで帰ってきたと述べ、ゼレンスキー氏はアメリカのご馳走列車に乗っていると批判しました。また、ウォルツ国家安全保障問題担当大統領補佐官は記者会見で、ウクライナから聞こえる発言はトランプ政権を侮辱していると述べました。同氏はトランプ大統領がゼレンスキー大統領を独裁者と呼んだことについて質問された際、直接答えず、ゼレンスキー氏には失望したとして、次の2点を挙げました。一つ目は、アメリカ国民や納税者に対し、もっと深い感謝の念を抱くべきだと述べ、率直に言って、トランプ大統領に対する侮辱は受け入れられないと付け加えました。具体的に、どの発言が侮辱に当たるかは明らかにしませんでした。次に、鉱物資源協定を挙げ、数千億ドルを回収するのは、アメリカの納税者に対する義務だと述べ、署名を拒否したウクライナを批判しました。また、キーウを訪問しているキース・ケロッグ氏は、会談後の共同声明と共同会見を拒否しました。さらに、トランプ大統領は、ロシアを G7 に復帰させる提案を行ったことに関連し、フィナンシャルタイムズは、G7 が出す文書で、ロシアを侵略者と表記することを拒否したと伝えています。最後に、ウクライナ最高会議国防情報委員会のコステンコ委員長は、ウクライナメディアで、アメリカによるウクライナへの兵器配送が停止されたと述べ、最終決定が出ていないため、一部で出荷が見送られていると、ここ最近のアメリカとの緊張関係が影響していることを説明しました。2番目。ロシア市場では、戦争のロシア勝利と制裁解除の期待から、ルーブルは1ドル 88.5 ルーブルに上昇し、アナリストは、このまま制裁が解除されれば、1ドルは70ルーブルまで上昇する可能性があると期待感を示しました。3番目。このような状況について、ウクライナ軍事軍縮研究センターのサムス氏は、ベラルーシメディアに対し、すべての国と対立するのがトランプ氏の交渉戦略で、いずれ変更されるだろう。来週あたりに、
フランスのマクロン大統領とイギリスのスターマー首相がトランプ大統領と会談する可能性があり、そこで発言が劇的に変化すると考えられると分析しました。4番目。ウクライナ主要情報総局 GUR のブダノフ長官は、ポーランドの軍事情報誌ディフェンス24のインタビューに答え、個人的な見解だと前置きした上で、今年停戦が実現すると思うと述べ、具体的なことには触れませんでしたが、停戦に必要な要素はほとんど揃っていると述べました。また、平和維持軍の可能性について、平和維持軍が功を奏した例は一つもないとして疑問と呈し、停戦後も、ロシアはウクライナ情勢を不安定化させようとするだろうと説明しました。それでは、各地域の戦況です。戦況の変化のあるところを中心にお伝えします。その変化は大画面でフルスクリーン表示にしていただくと、街並みや日付とともに追いかけることができます。説明にあたり、過去に海外で起きた事件を参考に、ルジアンやルシアン軍など、YouTube 用に最適化した表現を使用しています。北東部クルスク、ハルキウ方面。双方が攻撃と奪還を行っているクルスクとハルキウ方面の戦況についてお伝えします。クルスク方面。作戦に影響を与えるクルスクの天気は雪。最高気温-6度、最低気温-12度。今日の天気予報も晴れとなっています。この方面でルシアン軍は11回の攻撃を行いました。この方面に配置されているウクライナ軍の第95空挺強襲旅団の第1空挺突撃大隊のクラスノフ小隊長は、ウクライナ陸軍のテレビに登場し、クルスクの戦線の状況について、敵は装備を使わず、歩兵による前進で数えきれない負傷者が発生している。人間であれば何でも突撃させ、囚人はもちろん、コック、負傷者も投入している。敵は何とか状況を好転させようと全力を尽くしていると説明しました。1番目。ウクライナ領のピサリフカとユナキフカでは、ルシアン軍がドローンで偵察を行い、動くものすべてにドローンと大砲で攻撃を行い、ウクライナ軍の兵站に圧力をかけている情報があります。映像はルシアン軍のもので、国境から10キロの地点にあるピサリフカで、ウクライナ軍のトラックを観察しているところとなっています。映像は地表でも鮮明に映っていることから、長距離の飛行ができる光ファイバードローンが使用されていると考えられます。2番目。ニコルスキーの西の郊外では、位置情報付きの映像によると、ルジアンが突撃を行いました。ウクライナ軍は、地図の境界森林で敵を発見し、ドローンで座標を特定して先制して、クラスター砲弾と高爆発破片弾を使用して、効率よく撃退しました。ご覧いただいているのは、ウクライナ軍の第47機械化旅団のもので、14歳以下のお子様が見て真似しないように、一定の編集をしていますが、地図の場所で休んでいるルジアンの様子となっています。地図では、ルジアンの撃退地点が1ヶ月前より 1.5 キロ後退していることもわかります。3番目。プレフォボ南東10キロのウクライナ国境では、ルシアン軍がウクライナ領内に侵攻しましたが、この攻撃はウクライナ軍により撃退されました。映像はウクライナ側のもので、ルシアン軍が装甲車両で前進し、歩兵が展開する様子となっています。これらを含めて、今のところ、戦況図に影響のある情報はありませんが、未確認情報で、スベルドリコボで、ルシアン軍がわずかに前進したとの情報がありますので、こちらは確認が取れれば戦況図に反映します。ハルキウ方面。この方面で、ルジアンは5回攻撃を行いましたが、ウクライナ軍が撃退し、戦況図に変更はありませんでした。ボフチャンスクでは、詳細な場所は不明ですが、ルシアン軍が機械化攻撃を行いましたが、ウクライナ軍の罠にかかり、ルシアン軍は兵士30人、装甲車両2両の損失を出して撃退された情報があります。記事によると、ウクライナ軍は6人で撃退し、
空軍から配置転換した部隊が活躍したとのことです。北東部ルハンスク州方面、東部チャシフヤール方面、クピャンスクからチャシフヤール方面の戦況についてお伝えします。この方面でルジアンは、クピャンスク方面で3回、スバトベクレミンナ戦で12回、シベルスク周辺で1回、チャシフヤール方面は3回、トレツクの方向で13回攻撃を行いました。チャシフヤール方面。この方面で、ルジアンは、市街地で前進が止まり、郊外で攻撃を活発化させているようです。そのうち、チャシフヤールの北にあるフリホリフカでは、位置情報付きの映像によると、ルジアンが集落に向けて攻撃を行い、集落の複数の箇所で旗を掲げて占領を主張しました。ご覧いただいているのはルジアン側のもので、地図の家の前の様子となっています。戦況図では、フリホリフカの集落をルジアンが占領したとして更新しました。面積は 1.5 平方キロになります。トレツク方面。トレツク市内では、戦況図に変更はありませんが、ウクライナ軍はトレツク市街地でドローンで圧倒しています。参考までに、その攻撃位置を結んだ線を戦況図に記載しました。ルジアンの支配地域が全体的に500メートルほど縮小し、ルジアンは苦戦を余儀なくされています。南東部ドネツク州、ポクロフスク、コスティアンティノピル、ベリカノボシルカ方面の戦況についてお伝えします。この方面でルジアンは、ポクロフスク方面では26回、コスティアンティノピル、ベリカノボシルカ方面で13回攻撃を行いました。昨日の動画からクラホフに代わりコスティアンティノピルと呼んでいます。ポクロフスク方面。この方面では、ルジアンは歩兵の突撃を行い、反対にウクライナ軍は防衛に重要な地点で反撃を行っています。ウクライナ軍のトレフボフ報道官は、ウクライナのユナイテッドニュースに登場し、ウクライナ軍が再建反撃に成功し、敵は資源が限られてきた。そのため、勢いは若干弱まり、残っている部隊で再編成を行いながら攻撃を行っていると述べました。また、国家警備隊第14チェルボナカリーナ旅団のバクリン情報将校は、陸軍テレビで状況は安定し、敵は疲労と天候のために装備が使用できず、人力で攻撃を行っている。また、通信手段が途絶えているため、連携した作戦も行えないと述べ、車両を使わず、歩兵による単純な突撃作戦を行っていることを説明しました。1番目。ポクロフスク西側のゼレネポールでは、未確認の情報ですが、ルジアンが攻撃を行い、集落に迫っている情報がありますが、こちらは確認が取れれば再度戦況図を更新します。2番目。ポクロフスクのすぐ南のリシフカでは、2月5日にウクライナ軍が反撃を行い一部地域を奪還しましたが、その後もルジアンが補給を受けられず弱体化しています。位置情報付きの映像と複数の情報を総合すると、ウクライナ軍が集落の東側で反撃し、ルジアンが昨年9月の場所まで後退しました。戦況図では、ウクライナ軍が1キロほど前進し、この場所にあった防衛線を奪還したとして戦況図を更新しました。また、リシフカの東側でも、隣のダチェンスケの間の係争地も、ウクライナ軍が奪還したとして更新しました。面積は合わせて 1.5 平方キロになります。3番目。コトリネの集落北東にある鉱山施設では、17日にウクライナ軍が掃討作戦を行い、一旦はルジアンを排除しましたが、その後、ルジアンは再び施設に入り込みました。ウクライナ軍はドローンで応戦しています。ご覧いただいているのは、ウクライナ軍のスカラットグループの撮影したもので、地図の場所にいるルジアンを観察しているところとなっています。この施設は、現在ルジアンが占拠していますが、ルジアンが集まってきたところで、
再びウクライナ軍が掃討することも考えられることから、今のところは戦況図に変更はありません。4番目。西側正面のザポリージャ村では、ウクライナ軍が反撃を行い、ロシア軍が待ち伏せ攻撃を行いました。ご覧いただいているのは、ウクライナ軍の第225機械化旅団のもので、地図の場所で、ブラッドレー歩兵戦闘車が集落に近づき、ロシア軍の歩兵戦闘車を破壊しましたが、待ち伏せ攻撃に気づき、撤収している様子の一部となっています。ちなみに、以前は第225突撃大隊と呼んでいましたが、最近旅団に格上げされました。今のところは、戦況図に変更はありません。コスティアンティノピル方面。この方面で、ロシア軍は兵力をかき集めて戦力を集中させ、ウクライナ軍の突出部を攻撃し、ウクライナ軍はコスティアンティノピルに後退して防衛を行っています。ロシア軍の攻撃は成果がありませんでしたが、戦況図では、ウクライナ軍が撤退したことに伴い、ウラクリーの東側一帯は、ロシア軍が占領したとして更新しました。面積は10平方キロになります。ベリカノボシルカ方面。この方面ではルジアンが前進し、ウクライナ軍が徐々に後退しながら損害を与えています。そのうち、ノボーチェレツベートの地図の場所では、ウクライナ軍が撤退したところにルジアンが前進し、旗を掲げて占領を主張しました。戦況図では、その範囲を係争地からルジアンが占領したとして更新しました。この場所は川があり、ウクライナ軍の防衛線が途切れていることから、ロシア軍はここが弱点と見ているようです。面積は2平方キロになります。後方地域。1番目。昨日お伝えしたモスクワ科学アカデミーの精密機械研究所は全焼しました。この研究所は、ミサイルの防衛と早期警戒、宇宙管制システムに関する電子モジュールの開発と製造、治安部隊向けにインターネットや携帯電話の監視システムの開発を行っているとのことです。2番目。ベルジャンスクでは、占領当局の副長官だったユリエビッチの乗っていた灰色のルノーダスターが爆発し、車が全焼しました。ウクライナ主要情報総局 GUR では、この男はウクライナ国民に対し繰り返し戦争犯罪を犯したと指摘しました。南部ザポリージャ州、南部ヘルソン州。これらの方面で、ルジアンはザポリージャ方面でのみ9回攻撃を行いましたが、ウクライナ軍が撃退し、戦況図に影響のある情報はありませんでした。今日は以上です。情勢分析やニュースの感想、最新情報など、ぜひコメント欄にお寄せください。最後に、このチャンネルにはサブチャンネルがあります。また、関連する Twitter、ノート、Telegram、ニコニコ動画があります。ニコニコ動画では、過去の動画を順次掲載しています。何かあった時は、これらのメディアで視聴者様にお知らせしますので、ぜひ、どれか一つでもチャンネル登録、フォローの方をお願いします。リンクは概要欄にあります。ご視聴いただきありがとうございました。